どうも、ウェダックスです。本日はドスパラの提供でお送りいたします。はい。インテル i9 入手できてしまいました。ドンと。ね。で、まあ、第12世代は、第11世代と違って、インテルも気合を入れて作ってきている CPU なんですね。まあもちろん分かっていると思うんですけど、まあ、ライゼンに追いつけ追い越せ。という状態にインテルは追い込まれています。その状態から出てきた第12世代のインテル i9 ですね。もう箱から気合が入ってますね。なんか金メダルみたいな感じになってますよ。うん、で、まあ、i9-9900K 以来ですね。i9 っていうのは私自身触るのは。だから、正直高くて怖いんですよ。私が扱う CPU は安いのばっかりですね。基本的には本当に、この、もう昔使ってた i3-2100 とかね、セレロンとかペンティアムとか、この辺が転がってるような私のこの部屋にですね、この i9 というすごい CPU がやってきたわけですよ。で、まあ、何をするかなんですけど、とりあえず組む前に動作確認をやりたい。で、動作確認をやった上で、何をやってほしいか、コメント欄にいただきたいなと思います。こういうテストをしてほしいとか、だいたいベンチマークの結果なんてだいたいもう出尽くしてると言っていいでしょう。 i5 が i9 の性能を超えただとか、まあ i9 は Ryzen 9を超えただとか、そういう情報は出てきてますし、シネベンチはそこそこの数字が出るということも分かってます。なので基本的に興味のあることを聞いてくだされば、それに対応してやっていきたいと思います。そして私は基本的に初めて自作する人のために動画をやっております。 i9 から初めて自作するやつはさすがにいないかもしれないんですけども、それでも初めて i9 で、で Z690 で始める方もいるかもしれない。でマザーボードも ASUS のストリックス Z690F ゲーミング Wi-Fi ね、マザーボードも Wi-Fi 付きが当たり前になってくるんでしょうか。まあ Wi-Fi がね、優先並みに速くなってきているので Wi-Fi が当たり前になってくるのかもしれません。そういうことでマザーボードもまあ5万円ぐらいするんですかね。とんでもない値段です。で DDR5 のメモリーもとんでもない値段です。そして入手が困難です。はい、私はありがたいことにドスパラさんからご提供いただきました。はい、そしたらせっかくなので動作確認ですね、やっていくんですけど、 CPU ファンがね、今までのが使えないんじゃないかっていう話があるんですけども、ひょっとしたら使えるんじゃないかっていう話もあるじゃないですか。なので私は白子を使っていきたいと思います。まあ、この辺がねソケットが入るかどうかっていうと、あとこの面積ですね。で動作確認するだけなら別にめちゃくちゃ冷やす必要はないんで、 i9 がちゃんと動くんですよっていうことを確認してから作業に入った方がね安心できますんで、その辺は初心者向けにこれからもやっていきたいと思いますんで、よろしくお願いします。それではマザーボードをですね、最初に開けときたいと思いますね。すごい重いんですよ。でマザーボードがやっぱりね、イニシャルではどうしても値段が高くなりますよね。で特に今回第2種12世代になって、メモリーも DDR5 となるで、 CPU もねソケットも変わってくるということもあって、特別さらに値段が上がった感じはありますね。これからマザーボードの価格っていうのは今までより高くなっていくイメージが私はあります。で私のチャンネル昔から見てくださってる方はね、私が3万円でパソコンを自作していた頃をご存知だと思います。今でもそれぐらいを目指すんですけど、どうしても5万円ぐらいになっちゃいますね。どうしても4万円台かな、安くても。重っ。はい。こんな感じですね。で、まあ、電源周りとかね、細かい仕様いろいろありますけども、まあ、USB ポートもこんな感じですね。で、今回 i9 の K なので、映像の出力使えます。で無線も最初からついてます。 SPTIF ついてます。私はこれが結構大事で、 CPU のソケットがね縦長となっておりますので、で開け方もちょっと変わってるらしいですね。こうやってこっちか、うん。
で、ちょっとね、嫌なのは、溝が上、下、2個になってるんですよ。これ上下逆さまにつけてしまう人いるんじゃないかなと、ちょっと不安を覚えます。ここに矢印があって、ここに合わせるみたいなんですけどね。はい。まあ、こんな感じ。で、動作確認といっても、私はとりあえずメモリーエラーをやってやろうと思っております。で、ビープスピーカーつけてメモリーエラーが鳴るかどうか。でも最近のは LED がついてますね。ここに。これでメモリーのランプが点灯したら OK です。とりあえず CPU はパスしてメモリーまで行ったってことがわかりますんで、そこまでやりたいと思います。で、そこまでやってしまうとね、本当にマザーボード CPU の故障確率がぐっと減りますので、それで安心してください。で、これはどうやって開けるんでしょうね。ここを切るのか。ちょっと CPU 開封します。すげえ、なんじゃこりゃ。金メダル？インテルって書いてある。なんじゃこりゃ。おお、すごいですね。i9-9900K の時は、こういった梱包された CPU じゃなくてね、バルク品を私使ってましたんで、ね。すごいとこにお金をかけるな。はい。じゃあ CPU 開封できました。特にどうこうなかったですね。で、この縦長、ちょっとデザインとしては、個人的には四角の方が好きかなっていう気はします。で、まあ、つけるときに、文字が、まあ、こうなるのが普通だろうということで、こう取り付くっていうのは、想像できるんじゃないでしょうか。うん。で、一応、ここに矢印があるっていう話なんですけど、ちっちゃくありますね。これ、わかりにくいな。うん。これを、ほんなら、こう、載せるわけですよ。で、溝がね、上下にありますので、その溝、2箇所ね。今、カパってはまりましたけど。で、ちょっと軽く左右に押してあげて、ずれなければ大丈夫かと思います。私の知ってる人で CPU がちゃんと取り付けてない状態で蓋をしてしまい、で、あれですよ。CPU を曲げた人がいます。はい。で、ああ、CPU 曲げたのかと思ったんですけど、なんとその CPU ね、まっすぐ伸ばしたら普通に動きました。はい。だからそういう時もね、諦めずにちょっと確認テストしてみましょう。ほわ、買った。はい。ほんならこのままね、これでいいのか。硬いな。はい。女性の方は結構この硬さにびっくりするかなと思います。今までよりかなりしっかり押さえてる感じですね。はい。ここでクーラーを取り付けるわけです。で、クーラーの穴が、なんかね、外側を使うのが当たり前っていうか、これからの常識になってきそうなんですけども、内側の穴を今まで通りので付くんじゃないかっていう話があって、もちろんね、CPU の幅に合ってない可能性はあるんですけど、つきそうな気がする。で、うん、多分つきますね。うん、つく。つくわ。溝の穴さえ合えばですね、このプッシュピンタイプのやつはそのままつけれそうですよ。買った。裏を見たときにね、ちゃんと突起がね、出てることが大事になってきますので、それだけはちょっと確認しといてください。うん。はい。なんとか白子が取り付きました。で、CPU のところがはみ出てるかっていうと、そんなにはみ出てはないんですよね。だから、このままいけそうな気がします。で、基本的に動作を今日は電源を入れるまでですね、メモリーエラーを確認するまでにするつもりですので、ここのまま行きましょう。で、グリス塗っておりません。グリスを塗らないのはちょっとね、いろいろ意見があるんですけど、個人的には動作確認ならいらないと思っております。はい。で、まあ、それは真似しろということではなくて、個人の判断です。
なのでちゃんとグリースを塗ってですね、この後も作業できるように進めていただければいいかなと思います。で、i9 は熱が結構すごいらしいんですけど、インテルさんの CPU はもう壊れないように作られております。で、今後 TDP ではなくて、何やったかな、 PBP やったかな、パワーリミットっていうのがあるんですけど、 PL1、PL2 で、 CPU の仕様によっては PL3、PL4、 細かいとこまであるらしいんですが、その PL1 が通常働くスピードで、で、ターボブーストかかった時に PL2 まで行くっていう仕様になるみたいです。なので、呼び方が今後は TDP ではなくなるということですね。はい。ではもう、これで OK。動作確認はできます。それではちょっとビープスピーカーの位置とパワースイッチの配線ですね。それをちょっとしときたいと思います。スピーカーとパワースイッチの配線が終わったんですけど、この辺は今まで通りな感じですね。配線関係は特に綺麗、システムが変わった感じはない。今まで通りの配線ですね。はい。あとは電源を挿して押せばですね、メモリーがついていないのでメモリーエラーになるはずです。画面は出ないので画面はつけません。まあ、ビープスピーカーが鳴るか鳴らないかと、ちゃんとメモリエラーになるかを今回は確認していただければいいかなと思います。で、 CPU ですね、電源、8ピンが2箇所あります。で、まあ動かすだけなら多分1個でいいですね。どっちが1なんやろ。まあ普通に考えてこっち側が1ですね。必須なのがこっちで、 CPU のパワーをしっかり出すためにはこのピンね、4ピンをちゃんと4箇所、8ピンを2箇所刺さないと CPU の本領は発揮されませんので、その辺は気をつけてください。はい、動作確認レベルなら特に問題ないと思います。で、マザーの種ですね、マザーの種を刺します。はい、これも今まで通り特に変化はありませんね。はい、こんな状態ですね。で、LED の方がここ見えるでしょうか。光れば見えると思います。で、ビープスピーカーが鳴るか、メモリーエラーやったら3回かな、ピーピーピーと鳴るか鳴らないか。最近は UEFI、BIOS の設定によっては鳴らないことがあります。ここでね、メモリーエラーを知らせてくれてるので、特にならないよということはありますので、その辺ご了承ください。そしたら電源入れてみます。主電源、元のですね、この電源を入れるだけで、どっかが光るかなとは思います。高いマザーなので、はい、スイッチ入れます。スイッチオン。ここですね。ここに、かっこいい LED が、かっこいいなぁ。値段が高いとこういうとこもね、かっこよくなってきますね。このペリペリ剥がしとこう。はい、かっこいいなこれ。なんとかゲーマーって書いてますね。はい、この時点では CPU がついててクーラーがついてます。さあ、この状態で電源入れましょう。どうなるでしょうか。スイッチオン。はい、 CPU ファンが回って、はい、はい、しっかりメモリーエラーです。OK です。これで CPU のチェックが通ってメモリーエラーだったっていうのがわかるわけです。光ってるところを一応もう一回見せましょうか。光ってるところがちゃんとメモリーかどうかですね。それをチェックしていただければいいかなと思います。ちょっとわかりにくいかもしれないんですけど、電源入れます。で、この時に勝手に電源が入ったりしないですね。昔のマザーはこれで勝手によく電源が入ったんですけど。それではもう一回電源を。ちゃんとビープスピーカー鳴るのいいですね。スイッチオン。はい。
一番上が CPU で、次が DRAM なんですね。で、DRAM がないよということで、DRAM が点灯した状態で、このピーピーピーという警告音が鳴るというのが、動作確認の一番の基礎かなと思います。あとはメモリーさせて HDMI をさせばね、BIOS UEFI の画面は出てきますので、そこまで行きたい方はぜひそこまで行ってみてください。はい。どうだったでしょうか。とりあえずクーラーは、100個はそのまま使え、回せそうな気がします。で、今回、簡易水冷をですね、コルセアさんの簡易水冷を提供していただいているので、最終的にはそれをこれに取り付けようと思っております。で、ちゃんと1700かなのソケットに対応した、部品が用意されているみたいですので、それでちゃんと取り付けてみたいと思います。はい。で、まあ、この後はどういうテストをしてほしいかっていうのは、ぜひコメント欄でいただければ嬉しいかなと思います。はい。と言ってる間に、どうせ OS 入れるところまでやるんで、次の動画はメモリさせて、インストールまでいってると思うんですけども。はい。ということで、本日はこれにて終わります。ウェダックスでした。バイバイ。